UFC264 で行われたダスティン・ポイエ選手とコナー・マクレガー選手の試合は、マクレガー選手が足首をひねりドクターストップという結果になりました。ポイエ選手は試合後のインタビューで、蹴りをカットした際にダメージを与えたと確信していると語っています。対するマクレガー選手のカバナコーチは、キャンプ中に足首の負傷があり、それが影響したのかもしれないと語っています。マクレガー選手の足首の怪我の原因は、ポイエ選手のカットなのか、マクレガー選手の自爆なのか。マクレガー選手は開始早々にローキックを蹴ります。キャンプ中の怪我は少なくともこの時点ではそれほど影響はなかったと思われます。さらに立て続けに2発左足で蹴りを放ちます。この場面でポイエ選手がマクレガー選手の足を指さして何かをアピールします。おそらくこの蹴りを膝でカットしたというアピールだと思われます。その直後にマクレガー選手の前蹴りをポイエ選手が肘でブロック、さらにバックスピンキックも肘でブロックします。ポイエ選手がブロックした3発のいずれかがマクレガー選手にダメージを与えた可能性があります。しかしマクレガー選手はその後も左足で蹴り続けました。ポイエ選手がタックルに入ると、マクレガー選手はタックルを切らずにギロチンを仕掛けます。ポイエ選手はギロチンを防いで頭を抜くと、上から肘を連打しマクレガー選手を追い詰めます。なんとかスタンドに戻したマクレガー選手はすぐにローキックと前蹴りを放ちます。さらに左ストレートを打つとポイエ選手がカウンターを合わせ、両者のパンチが交差した。その直後、マクレガー選手が倒れ込みます。すぐにポイエ選手がパウンドを打ち込み、1ラウンドが終了します。ラウンドインターバルでドクターチェックが入り、続行不可能となりポイエ選手が勝利しました。ポイエ選手は蹴りをカットした際にダメージを与えた確信があると語っています。実際に映像で確認できただけで3度肘と膝でブロックしています。しかしその後もマクレガー選手は蹴りを使っています。さらにグラウンドになり肘を打たれ追い込まれた直後に、なんとかスタンドに戻すと2発の蹴りを放っています。ポイエ選手のカットでダメージがあれば、蹴りが減る、フォームが崩れるなどの影響が見られるはずですが、マクレガー選手にはダメージの影響はほとんど見られませんでした。ストレートを打った直後に軸足に体重を戻す際に、内側にひねるような動きをしてしまい、そのまま体重を左足に乗せる形になり、足の骨が折れてしまった。骨折の原因はポイエ選手のカットではなく、マクレガー選手のキャンプ中の怪我の影響の可能性が高いと思われますが、マクレガー選手は軸足を着地させる際に自らひねるような動きになっています。マクレガー選手の敗因は怪我の影響か、それとも自爆か、その答えはマクレガー選手本人にしかわからないと思います。いやー、これ正直足首ひねった理由をテーマだけに動画作るのしんどいな。あー、ここは一つポイエ選手の肘でもテーマにしてみようかな。もしかすると
ポイエ選手に上を取られた際にマクレガー選手は肘打ちが効いてしまい、スタンドに戻った際にダメージがありふらついてしまい、うまく体を動かせず自ら足首をひねってしまった。つまりポイエ選手の勝因は肘打ちなのでは。ということでポイエ選手の勝因が肘打ちだったと結論が出たので、肘打ちの解説をしたいと思います。ガードポジションで下の選手がパウンドを防ぐために重要なのは肘の内側を取ることです。相手がパンチを振り上げた際にガードを固めるとガードの隙間を狙ってパンチを打たれます。密着したポジションではガードではなく肘の内側を取るとパンチを防ぐことができます。内側を取られた選手はパンチを当てるには内側に入った手を外さなくてはいけません。手を真上に上げて相手の手を外し、拳を縦にした鉄槌を打つという方法もありますが、手を真上に上げた時点でまっすぐ下に落ちてくる軌道しかないのでガードされやすいというデメリットもあります。相手に内側を取られた際に肘を後方に引き上げ、肩を回転させて相手の手を外し肘打ちを打つ。この方法であれば内側を取られても問題なくダメージを与えられます。水泳のクロールのような肩関節の動かし方をイメージすると分かりやすいかもしれません。マクレガー選手に内側を取られたポイエ選手は肘を後方に引き上げ、そこからクロールのように肩を回転させ肘打ちをヒットさせました。肘打ちを防ぐために手の位置を肘から外してしまうとそのままパンチを打ち込まれます。ポイエ選手はパンチと肘をうまく散らしてダメージを与えていました。ポイエ選手の肩関節の柔らかさがあるからこそできる肘打ちでしたが、ポイエ選手の肘打ちは オリベイラ選手にも通用するのでしょうか。